ヒーデロ、こんにちは。それではですね、大学の時、金融論について発表いたしましたプレゼンテーションですね、を動画を作成して差し上げたいと思います。金融論ですね、我々のチベット語ではナツィールパというんですね。ナツィールパというんです。この動画ですが、もちろん日本人もご覧になると面白いところはたくさんあると思いますが、特にですね、日本語をできるチベット人が、見てて金融の基本ですね、わかるようになったら嬉しいなと思っております。はい、金融というのはお金をどのような仕組みで市場に流し、経済活動がより円滑になるかを研究する学問ですね、ということですね。簡単に言うと、お金は、市場でどういうふうに使うのを研究する学問ですね。金融論というのは、ところではですね、経済という単語が出ました。経済ですね。経済ですが、財やサービスを生産し、消費するという活動であるんですね。簡単に言うと、物を作って物を使う。我々は人々がですね、生活するために物を作ってそれを消費することでございますね。物を作って使うことですね。経済はですね、6のポイントがございまして、生産、分配、消費、貨幣、所得、資本、この6のポイントですね。この中でも貨幣は金融とよく関わってあります。金融というのは何ですかというと、金銭の融通、金回りですね。経済社会における資金の貸借、特に資金の借り手と貸し手の間で行われる貨幣の信用取引ですね。こちらでは、重要なポイントが出ました。貨幣の信用取引ですね。簡単に言うと、簡単に言うと、物と代わりできるものですね。信用できる簡単、持ち簡単、便利なものですね。金融の来歴につきまして3つのことがございます。1番ですが、自給自足ですね。2番目は物々交換。3番目は貨幣経済ですね。貨幣経済は今の時代ですね。貨幣経済ですね。1番目、自給自足ですが、昔の社会では生活は自給自足して巻いてきたんですね。例えば、海あるところでは魚を捕まえて生活してきて、大陸だったら作物を作って、それを食べてきて、高原のところだったら牧畜ですね。また狩りをして、生活してきたんですね。2番目ですが、物々交換ですね。物々交換は、自給自足につきまして、生じたものでございます。なぜというと、海あるところでは魚を捕まえて、余った魚ですね、他のものに交換する。あとは大陸だったら余った作物を他の魚とか、肉とかに交換するものですね。工芸だったら牧畜は、魚とか、作物とかに交換する。それは、2番目の物々交換ですね。物と物を直接交換することでございます。
物々交換とは何かというと、チベットのところではですね、少し面白いことがあるので、説明していきたいと思います。次の写真をご覧ください。物々交換ですね。塩と家畜の皮、バタ、チーズなどを役や馬に乗せて運び、品物に交換に行くんですね。役はですね、役は、本当に工芸の船と呼ばれているんです。我々工芸の人としてですね、ありがたい家畜で、ございます。物々交換、塩や、家畜の皮、毛、大麦、小麦、干し肉、あとは羊などを塩で服や米、麦粉、大麦、小麦の麦粉ですね。野菜などに交換するんですね。物々交換するんですね。例えばですね、1匹羊の皮は50キロ麦粉に交換し、20キロ干し肉は200キロの米に交換したり、50キロの塩を100キロ野菜、人参、大根、じゃがいもなどに交換するんですね。それの前提条件としてはですね、需要と供給を一致することは大事ですね。需要と供給を一致に成り立ったら、物々交換は成功というんですね。ところでですね、なんで高原で野菜と米はできないんですかというと、次の写真をご覧ください。こちらの映画ですが、ヒマラヤ1999年ですね、海抜高いところ、ヒマラヤですと8848メートルですね、のところではないんですが、5000メートルとか、6000メートルのところですと、写真を見てもわかると思いますが、作物とか、野菜とかできないんですね。あと、海抜低いチベット人の生活ですが、自然からたくさんの、貴重なものをもらってるんですね。こんな、ところではですね、仏様は公平でいらっしゃるんですね。たくさん自然のものですね、貴重なものをたくさんもらっています。その中でもですね、冬中夏草という大変人気ある草ですね。草であるんですけど、冬は虫になって、夏は草になって、地面から出ていくんですね。で、これを掘って、市場で、昔だったら市場で物々交換するんですね。物と物に交換して、今だったら、直接お金に交換するんですね。これ1個ですね。1個1本ですと、本当に、まいい、やつですと、日本円の1000円ぐらいするんですね。1000円ぐらいするんですね。基本でもですね、600円ぐらいですね。で、本当に草原広いところですと、1年で3万個とか、もう本当に出るんですから、草原持ってるところですと、非常に豊かですね。うん。で、チベットのところ、冬と夏ですね。あとはですね、この写真をご覧になるとわかるんですけど、雪蓮花ですね、雪蓮花という中国語では雪蓮花というお花ですが、すごくいいお花で、野生の、薬もたくさんあるんですね。だから自然からたくさんのものをもらってるんですね。このものこそですね、取って、市場でお金に、今だったらお金に売って、昔だったら物々交換
の時、物とも物に直接交換してあるんですね。あと、3番目ですと、貨幣経済ですね。貨幣経済は信用取引にはよく関わってあるんですね。交換のためにお金で使う。お金を使う。お金に使うんですね。まあ、それで信用は、重要なポイントになっております。あと、貨幣の3つの機能があるんですね。お金は3つの、機能がありますね。その3つの機能の中、1つですと、決済手段ですね。お支払いの手段ができるんですね。お金で、例えば素材を買って、それを物を作って、そのものをお金にまだ売るんですね。だから、お金というのは、お金は、支払い手段はできますね。と、2番目ですが、価値尺度ですね。価値尺度というのは、物の価値を測ることができるんですね。例えば、先月は、先々月は1匹羊5000円で、先月は1匹羊、1万円。今月は1匹羊1万5000円になりますという、インフレとデフレの、価値を測ることができるんですね。お金は。で、3番目ですが、価値の、保存ですね。保存ですね。価値の保存、価値の貯蔵ですね。お金を貯めることはできるんですね。お金まだ、今だったら銀行に貯めることもできるんですし、金庫に置いて、そのまま置いて、まだ使うこともできるんですね。だから、価値の、貯蔵ですね、できますね。この3つの機能があるんですね、お金は。はい、上の条件ですね。で、貨幣とは、お金ですね、貨幣というのは、とは何か、何なのかですと、というと、自分のそのものを、自分がそのものを貨幣であることを信じ、自分以外の人も貨幣であることを信じて、貨幣は貨幣だから貨幣であるという、循環論法はですね、誰でも頭の中に入って持っているのは必要であるんですね。そのことから人がお金を保有する動機の意識が出てきたんですよね。出てくるんですよね。人はなぜ、貨幣を保有しようとするんでしょうかというと、マルクス主義論ではですね、素晴らしい言葉がありまして、それは人間というのは利己的なものである。ということですね。たくさんの貨幣を保有しようと思うのは人間の欲望だと思いますということですね。で、たくさんのお金あれば生活、豊かになるし、欲しいものも手に入ることはできます。だから人は貨幣を保有しようとするんですということですね。でも、我々有心主義の立場で考えると、世の中ですね、お金もできないことはたくさんあるんですね。例えば、病気になるとか、人って、人間って本当に老けていくんですよね。老けるんですよね。あと、病気になって、いつの間にか死ぬんですね。で、お金あっても死ぬんですね。お金あっても老けるんですよね。だからお金は全てではないです。ということも示しているんですね。はい、それではですね、ご清聴ありがとうございます。また次回お会いいたしましょう。